好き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 。ムツゴロウ広場に到着しました、昔はここアーケードになってたんですけれども、まあ、だいぶ様変わりしまして、まあ、なんか本当広場っていう感じにですね、なっております。でお店はですねもう本当すぐそこ近くなので、早速行ってみたいと思います。お腹空いて急ぎたいところなんですけど、慌てない。ラーメン屋見てきましたね。ちなみにここ沢銀行の昔の呉服町支店です。さあ到着しました、一級券さんです。じゃあお店 入っちゃいたいと思います。製ですね。メニューも結構豊富にあります。特製チャーシュー、沢のりラーメン、生卵ラーメン、学生さんもありますね。王道の 生卵ラーメンにしてみたいと思います。ラーメンの注文お願いします。はい、麺の硬さどうしましょうか。普通でお願いします。はい、お店の隣にはコインパーキングがありまして、車でも簡単に行くことができます。席はカウンターだけではなくテーブル席もあって、家族での来店も大歓迎です。ラーメンの他にもライス、餃子、ビール、餃子セットもありますね。ラーメンの命というべきものでしょうか。スープですね、ジュースが出る蛇口じゃないんですけど、子供だったらこういうお風呂があったらいいなとか思っちゃいそうですね。こちらトッピングですね。トッピングは自分で、取りに行く形式となっております。こちらがごまを紅生姜にからした花ですね。からした花はこうお持ち帰りもあります。
来たところに、味が本当マッチして素晴らしい味になっていると思います。海苔もトッピングしてみたいと思います。うん、うん、もうマジ幸せです。めっちゃうまいです。いっぱいありがとうございました。ありがとうございました。この美味しいいっぱいのですね、はい、作るためのこだわりというか、もし教えていただけるんであればお伺いしたいのですが、まあ、スープのちょっとお話をさせてもらうと、もうスープっていうのは取り切りっていう形と呼び戻しっていう形があるんですね、はい。まあ、取り切りっていう形は演技終わったらその釜の中に残ってるスープとほとんど全部揚げてしまって出してしまって、でまた次の日一からまたスタートするっていうやり方なんですけど、僕が取ってるのはその呼び戻しというやり方で、1日終わってもその釜に残ってるスープと骨をそのまま揚げず取らずに、そのまま翌日もずっと使い回していく。でその時のスープの状態で、骨を足して新しい骨を足したりとか、新しいスープを足してやったり、次足していくやり方がその呼び戻すというやり方で、そのやり方を今やっていますね。そこが今うちのちょっとしたこだわりポイントですね。なるほど。やはり継ぎ足しをしていくわけなので、はい、味にやっぱり深みが出てくるというか、そうですね、どうしてもブレてしまうので、なかなかそのブレをなくすということはまずちょっと難しい話ではあるんですけど、ブレる中でも、いろんな調整をして、大体均等なスープを出せるように、やってはいますけど、やっぱりその深みとかコクが出るんで、はい、その呼び戻しというやり方にしてよかったかなっていうふうに思ってます。はい、分かりました。はい、これからも美味しい一杯を作り続けていただきたいと思います。ありがとうございます。はい、どうもごちそうさまでした。いや、こちらこそありがとうございます。また来てください。はい、はい、今日ご紹介いたしましたラーメンは、こちら一級県呉服元町店の、ラーメンでした。もう本当美味しくてですね、まさに佐賀ラーメンの王道と言えるような味だったのではないかと思います。ぜひ皆さんもご来店してみてください。また次のよかよかラーメン研究所をお願いします。チャンネル登録よろしくお願いします。